波大学附属小学校の白坂です。今日は筑波大学附属小学校の3年生の子どもたちと一緒に言葉とのゲームをやってみます。言葉とっていう、辞書を使った活動です。どんなルールかというと、最初はお題を選びます。どれにしようかな。うん、これにしよう。楽しい言葉。次に範囲を1枚引いて言葉を探していきます。でどんな範囲があるかというと、あから始まる言葉、あ行から始まる言葉だったらあいうえおで、もう一つは辞書全部。探す範囲は3パターンです。範囲はは行。3分間同じようにね、時間取ります。ハギョーカードに書いてみてください。どうぞ。難しくないですこれ。楽しい楽しい。疲れました。楽しいこと適当に開いたところであるか。あると思うんだけどね。今度は言葉を発表します。カードに書いて見せてくれると分かりやすいです。でこの時に一緒に辞書にある言葉の意味、選んだ理由を説明してください。あ、でもさ、そっちでもなんかある。じゃあ、君高くん、選んだ言葉は何？独り言。相手がいないのに一人で喋ること。またその言葉理由は？なんか独り言言ってるとなんか楽しくない。ルナさんはどうですか？どう？私はフィナーレ。何それ？でフィナーレっていうのは一番最後の楽章、最終楽章に劇、オペラなどの最終の場面、終幕、3、物事の終わりで、私は1の 楽曲の最後の楽章、最終楽章のことのフィナーレを選んだけど、なんでそれで選んだかっていうと、なんか最後だからちゃんと聞こうっていう、なんか聞きたい感っていうのかなが湧いてくるから楽しくなる。そう、音楽に関係する言葉なんですね。はい。ではしんのすけくんは？僕は白鳥を選びました。意味は鳥、渋谷でひなを育て冬南方へ渡る、北海道や青森県などに見られる。なんでこれを選んだかっていうと、埼玉県の川で白鳥を見に行った時にいっぱいいて、それを数えて楽しかったことを覚えてたから白鳥にしました。自分の経験があるんですね。その数えた経験があるんですね。はい、なるほど。のぞみさんはどうですか？私は飛行船にしました。飛行船の意味はヘリウムなどの空気より軽い気体を詰めた胴体で空中に浮かび、プロペラで進む航空機。空飛ぶって楽しいかなって想像すると、なんかさ、楽しそうだなと思います。他のやつにしたかった。他のやつ。小田君どうですか？僕が選んだのは冒険です。意味は危ないことを進んで挑戦することです。なぜこれを選んだのかというと、なんか冒険を想像するだけでちょっと楽しくなっていくし、冒険の本を読んでてもちょっと その気分を味わってる感じで楽しくなるし、怖いところもあるけど少し楽しいっていうあるからです。なるほどね。で最後は投票タイムです。で自分以外の誰の言葉が一番お題に合っているかと思ったか、その理由も含めてね、発表をしてください。より票を集めた人が勝利っていう風になります。大丈夫そうだね。じゃあさっきと同じ順番で、君高くんからでは、誰の言葉を選んだか理由も教えてください。どうぞ。光太郎くんの冒険。どうしてそう思ったの？なんか
なんか冒険をすると、なんか自分が知らない世界を知れるし、なんか危ないものもあるかもしれないから楽しい。なるほど。では、奈々さんは？私はのぞみさんの飛行船です。なぜかというと、なんか空をね、飛ぶのってなんか楽しそうだし、去年の10月くらいに沖縄行ったって言ってた時もあったけど、その時は飛行機で行ったけど、空を飛んで雲を見るのが楽しかったから。しんのすけくんどうでしょう？僕も、こうたろうくんの冒険です。なぜかっていうと、冒険するとなんか、いろんな生き物とか、なんか楽しいこととかありそうだから。これを選びました。のぞみさんどうでしょう？私もこうたろうくんの冒険で、冒険をするって楽しそうだなって思ったのと、もう一つあるんですけど、冒険の物語って楽しいなと思うんです。ああ、物語もね、思い出して書いてくれたんですね。こうたろうくんどうでしょう？僕はのぞみちゃんの飛行船です。なぜそれを選んだのかというと、飛行機で、まあ飛行機も同じなんだけど、地面から離れられるっていうか、地面がこんなに遠いんだって思うとちょっと楽しくなる。だから、のずちゃんの飛行船にしました。なるほど、そういうことですね。じゃあ今、みんなのね、投票で、のぞみさんの飛行船が2位で、こうたろうくんの冒険が3、こうたろうくんの冒険が勝利になります。では拍手。のぞみちゃんもすごかった。なんか負けたくないって気持ちもあったけど、次はもっといい答えにしようかなって思ったし、辞書でなんか言葉を引くのも新しい言葉を覚えられるからいいと思う。最初は言葉が分かっても意味がよく分からなかったものがたくさんあったけれども、辞書を引くことによっていろんな言葉も知れたし、その意味も分かったから楽しかったし、一石二鳥だなって思います。言葉を知っててもなんか意味の分かんないこととか、あと知らなかったこととか書いてあったから、なんか面白いなとか、知らない言葉を知って、楽しい気持ちになったり、意味も知れてなんかいいなと思って、このゲームまたやりたいです。まあ言葉とで、まあ、遊びながらこう知らない言葉を使ってまあ遊んだり、あと友達の選んだ言葉の良さが分かるっていうのがまあいいと思います。またやりたいです。言葉とをすると、子どもたちは言葉の面白さ、そして良さに気づくことができます。そして友達がどうしてその言葉を選んだのか、その理由を聞くことを通して友達の良さに目を向けることもできます。ぜひ学級やご家庭、いろんな場所で、この言葉として楽しんでほしいと思います。